皆さん今 PS5 の純正コントローラーいくらするかご存知ですか？ややめちです。11,480円、これが今この PS5 の純コンの値段です。前回の値上がりでね、1万円台乗っかっちゃったんだよね。 Amazon だとまあ1万円くらいまで値引きされてるんだけど、最近はね Call of Duty が出たり、まあ、これからモンハンも出るし、新しいコントローラー探してる人は少なからずいると思うんですよ。これね、 PS5 ユーザーだけじゃなくて PC ユーザーもゲームパッド欲しくなるよね。特にモンハンは自分かなりやってる方なんだけど、 PSP 時代からいくつもねボタンやスティックを壊してきました。もうやってると反応しなくなっちゃうんだよね。 3DS の時は L ボタンが反応しなくなったし、スイッチの時はジョイコンのスティックが一生右に入力されるようになるし、ワールドの時も PS4 のコントローラー壊れました。モンハンかなりのプレイ時間やるんで、ほんとコントローラー壊れるのよ。もちろんこういった純正の安心感っていうのは捨てがたいんだけど、まあ、あくまで消耗品のコントローラーに1万円以上出すってなると、さすがに他のコントローラーも視野に入ってくるわな。コントローラーはまあほんとこの純正準拠で考えるんだったら、基本的に入力が問題なく行えたらそれでいいわけですから、要はまさにコントローラー戦国時代。というわけで今回紹介するコントローラーが、この QRD さんってところから出ているスパーク N5 ワイヤレスコントローラー for PS5 PS4っていうコントローラーですね。これご提供いただきました。レビューさせていただきます。まあ、あくまで客観的なレビューをしてほしいってことだったし、特に忖度する理由もないからでね、もちろんガチレビューでいきます。まさかゲームパッドのこういった提供が来るとは。ぶっちゃけこのね、聞いたこともない QRD さんっていうメーカーではあったんだけど、これねちょっともう使ってるんだけど、機能面結構良かったですよ。開けてみましょう。開けてみましょうって言ってもね、もうごめん、開けてあって、これがね本体ですね。もうちょっと使ってるんで汚れてますけど、多少ちょっと色々見ていきましょう。こんな感じで本体と、あとね、ちゃんと届いた時にスティックがおかしくならないようにこういうスポンジがねついてまして、梱包しっかりします。で、同梱物なんですけど、まず USB Type-C のケーブルがついてましたね。本体接続する部分は Type-C になってます。よかったですね。これ Type-C じゃなかったら俺ボロクソ言うところでしたよ。まあ今時ね、もう Type-C 以外ありえないからね。そしてこのコントローラーね、スマートフォンでも使うことができるんで、スマートフォンを取り付けるためのアタッチメントっていうのかな、がついてましたね。そして説明書、これねしっかり日本語に対応していましたよ。まあ、中身の日本語はちょっと翻訳感のある怪しい日本語ではあるけど、使い方とか見る分には問題なかったです。で、対応機種が PS4、PS3、PC、iOS、Android って書いてあって、で、PS5 にも対応してます。まあ、ちょっとこれは後でね、説明しますけど。何よりね、まずこのコントローラーパッと見た時に、いいところは、プレステ配置なんですよ。この手のコントローラーってね、こういう Xbox 配置のものが多くて、ここ、十字キーこっちにあるタイプのコントローラーがすごい多いんですよね。この十字キーが上にあるタイプ、まあ、俺は勝手にプレステ配置って呼んでるんだけど、この配置ね、あんまりないんですよね。まあ、これは好みの問題だけど、こう十字キーが押しやすくて、プレステ配置は好きなんですね。こういう感じでこうゲームとかやってる時に押しやすくて。これ Xbox 配置だとどうしてもスティックから手を離さないといけなかったりするじゃないですか。シェアボタンとかオプションボタンとか、ここタッチパッドもね、ありますと。まあ、本当にプレイステーションのコントローラーと全く同じ配置になってます。で、ね、ボタンのね、押し心地が結構良くて、聞こえますこれ。まあ、マウスクリックとかではないんだけど、特に LR がね、結構気持ちいいですね。そして、背面パドルがついてます。まあ、今時ね、どうしてもゲーム結構ボタンの操作が多かったりとかして、対応するために純正コントローラーと、まあ、いわゆる本当さっき言ったモンハン持ちみたいな、こういう持ち方、右スティックから手を離したくないか、よくあるのは三角ボタンで武器チェーンしたい時にゲームですね、こうはしたくないわけですよ。視点が移動できなくなるので、でやっぱりこう武器チェーンするためにこう押す、まあ、いわゆるモンハン持ちみたいなことをする場面があるんだけど、この背面パドルに三角ボタンで割り振っておけば、この状態でここカチッと押せば武器を変えたりとかっていうことが、こう右スティックから手を離さずにできるっていう、こう背面パドルね、めちゃくちゃいいんですよ。ほんと最近のゲームね、忙しいんでね。そして今回このコントローラーの目玉だなって思ってるところが、ホールエフェクトスティックがついてることなんですけど、まあ、試しに PS5 のコントローラー例に出すんだけど、通常のコントローラーのスティックってドリフトって言ってね、経年劣化で操作してないのに勝手に動いちゃう現象になりやすいんですよ。これ自分のはなったことないよって思ってる人も、デッドゾーンゼロにするようなゲームとか、テスターで試してみると勝手に入力されてるわみたいなことね、全然ありえるんですよ。要はセンターがおかしくなっちゃうんでね、デッドゾーンゼロにした時に多少のドリフトは当たり前なんだけど、ただそれが正常の範囲かどうかっていう話。細かい解説は今回省くんだけど、このホールエフェクトスティックになってるコントローラーは、経年劣化によるドリフトは非接触式でね、入力を感知してるんで、ほぼしないでしょう。長く使えるっていう点が素直にいいですよね。最近流行りのホールエフェクトスティック内蔵してます。経年劣化しにくくて耐久性よしと。ということでね、もう1000年ぶりぐらいに PS4 起動しましたよ。でもまだまだね、 PS5 は高くて買ってなくて、 PS4 は現役だみたいな人もいっぱいいると思うんで、試してみてますが、今ねワイヤレスで使ってるんですけど、一回有線で接続してこのホームボタンを押してあげれば、もうそこからワイヤレスで使えます。まあ普通の PS5 のコントロールと一緒ですね。特にラグとかもなく使えてます。したらね、ニーアオートマタってこの PS4 のゲームあるんでね、やってみましょう。
あれ？あ、そうか、 PS5 になりすぎて PS4 はまるで決定なんですよ。まるでコントローラーおかしいんじゃなかった？バスボタンで決定じゃなくてまるで決定なんだって。あ、これタッチパッドもちゃんと使えてますね。わかります？これはい、この後ちょっとニーヤやってみたんですけど、まあ、特段ね問題なくプレイすることができました。各ボタンねちゃんと効いてましたよ。 PS4 は本当にただ USB で挿してホームボタンを押すだけで、あのそのまま使うことができました。で、今から PS5 で検証していこうと思うんだけど、このコントローラーを PS5 で使うためにはこの PS5 ワイヤレスアダプター&コンバーターっていうのが必要なんですよ。まあ、あくまでこのコントローラーは PS4 用のコントローラーだと。で、このアダプターが別売りで5000円で売ってるんですよ。このコントローラーが後で詳しく話すんだけど、まあ、公式で6300円ぐらいで買えるんですけど、で、5000円のコンバーターを買ってしまうと1万2000円ぐらいになってデュアルセンス買えちゃうよねっていうところなんですよ。周辺機器でコントローラー全般、これをだから USB ケーブルを使うに1回しなきゃいけないのかな。ホームとシェアだって押し続ける。ペアリングモードに入ります。コンバーターにボタンがあるので調子してくるわ。来ましたね。この設定は1回やればいいらしいんで、まあそんなに難しくはね、あのちゃんと説明書がついてました。じゃあドラゴンボールスパーキングゼロをまずやっていこうと思います。このゲームね、かなりシビアな入力が要求されるゲームなんでね、コントローラーのあれじゃね、力がわかるじゃね。あ、ちゃんと回避できますね。問題ない。ブロリンです。問題ないですね。あ、ミスった。コンピューター一番強くしてるからめっちゃ強い。カカロットよし。フィニッシュですよ。はい、モンスターハンター動かしてますけどね、別に問題ないですね。 PC 版でも PS5 版でもね、レダーを倒しましたけどね、まあ、問題なく PS5 のモンスターハンター動いてますね。遅延とか全くないわ。うん、まあ、あのコンバーターを使わなきゃいけない問題さえクリアすれば、あの特にね問題なく PS5 で、プレイすることができました。さあ、お次はスマートフォンで使っていくんですけども、 iPhone16 Pro Max を今回使用しましたけど、まあ、例のことがホームボタンとシェアボタンを3秒ぐらい長押しするとピカピカ光るんで、そしたら Bluetooth の画面に DualShock 4ってことで出るんで、 Bluetooth で接続するだけです。もうこれね使えるようになりました。今回せっかくなんでね、このアタッチメント使っていくんですけど、このアタッチメントのスマホをくくりつける部分がすごい柔軟に動くんでね、16 Pro Max 結構大きいですけど問題なくつけることができました。で、今コントローラー使っているんだが、まあ、ちょっとね、俺原神全然やってないからあれなんだけど、まあ問題なく動いていると思います。で、こう首元にね結構重心寄っちゃうかなと思ったけど、このアタッチメントも意外と悪くないです。まあ多少重量気になるよって人はね、別にこれただアタッチメントでくっついてるだけなんで、接続はあくまで Bluetooth ですから置いてプレイすればいいのかなって感じですね。 iOS でも使うことができましたと。最近全然スマホのゲームやってないな。なんか面白いゲームあります？そしたらまずね、 Apex やっていくんだけど、感度ね41リニアでデッドゾーンなしですね、やってるんですけど、まあ、特にね問題なく、もちろんあの PC に接続してもね操作することはできてます。はい。で、ちょっとねここも残念ポイントなんだけど、おそらくねデジタルデッドゾーンが入ってるんじゃないかなと。ちょっとここ見てほしいんだけど、これね右スティックと左スティックですね、見えますかね。今コントローラー動かすと表示されるんだけど、 0.00392 っていうデジタルデッドゾーンが入ってますね。近年ね、やっぱゲーマーたち、まあ、特に FPS やる人はデッドゾーンを限りなくゼロにしたいんですよ。反応速度がね、やっぱこう視点振った時に上がるんで。なんですけど、デジタルデッドゾーンがコントローラー自体に入っていることによって、このゲーム側のデッドゾーンを、まあ、今なしにしてるんですけど、ゲーム側のデッドゾーンなくしてもコントローラー側にデッドゾーン入っちゃってるっていうね。デジタルデッドゾーンが入ってるコントローラーって珍しくないんですけど、まあ、その部分がこういうデュアルセンスエッジみたいなコントローラーだと、デッドゾーンオフにもう完全になくすみたいなことができたりするんで、プロコンではないよっていうことですね。 あくまでコンシューマー向けっていうところなんですかね。まあでも問題なくプレイすることができて、デジタルデッドゾーンこそ入ってるけど、まあ、ホールエフェクトスティックでもね当たり外れあるんですけど、まあ、このコントローラーは別に全然使えますね。普通に問題なくプレイすることができました。ほんと普通にプレイする分には何ら問題ないと思う。あのデジタルデッドゾーンうんぬんかんぬんって言ったけど、何も気にしない純正のコントローラー使ってる人たちはね、普通にデジタルデッドゾーン入ってますよ、それ。なんで問題ないですね。ちなみにね、背面パドルしっかり使えて、自分は武器チェンとねアビリティ割り振ってました、まあ、いかに右スティックから手離さないかみたいなね。
最近ハマってるコールオブデューティブラックオプス6もやってみましたよ。 COD ですからぶっちゃけ APEX 全然やってないんだよね。あ、角待ちショットがマジで気持ちいい。はい、というわけでね、各ハードいろいろ使ってきましたけども、まず PS4 はね、ほんと刺してすぐ使えた。PS5 に関してはさっき話した通り、例のコンバーターがちょっと必要だと。あのコンバーターね、ちょっと見た目あれですけど、COD とか APEX で悪さしてる方のコンバーターではないですからね。別にマウスを使えるようにするものではないんです。で、PC に関しては優先接続で、パッと使うことができましたと。普通にゲームする分には何ら問題ありませんでした。で、こちらのコントローラーね、値段が7504円。公式で買うと 15% オフのクーポンがあって、それ使って買うと6379円って書いてありましたね。この機能性で、ホールエフェクトスティックで、背面パドルがついていて。って考えると、6300円で買えるんだったら別に悪くない。コスパはいいかなと思います。で、ここはちょっと残念ポイント上げていくんだけど、あとデジタルデッドゾーンの件ですね。これがね、設定でオフとかっていうのできたら熱かったね。ソロ用のゲームとかモンハンとかやってるんだったら別に全然デジタルデッドゾーン問題ないんだけど、さっきも言った通り純コンでも入ってるものなんでね。で、次がね、日本からだと公式サイトで海外から輸入するか、これ送料無料なんだけど、か、アーリーエクスプレスで買うしかないんですよ。で、アリエクってちょっと一定数抵抗がある方もいるんで、そこはちょっとアマゾンとかで買えると熱いかなと思いました。で、次の残念ポイントが、この PS5 で使うには、別途ね、このコンバーター、ワイヤレスアダプターを用意しなければいけないと。で、これが5000円ぐらいすると。で、合わせると1万1000ちょい、1万2000ぐらいかな、になっちゃうっていうのが、ちょっと、もったいないところではあるな、正直。PS5 勢には胸を張っておすすめはできないかも。だって1万1000円出すんだったら、こいつ買えるもん。もう一個デュアルセンス変えちゃうんで。でも PC で使いたい人で、まだまだ PS4 が現役だよっていう人たちは全然これ買いだと思う。選択肢としてはかなりいいと思いますね。 PC 版のモンスターハンターやりたい人とかね。最後にいいところをまとめると、背面パドル、背面ボタンがついていて、最近のね、こう忙しいゲームでね、右スティックか手離したくない、モンハン持ちもあんまり好きじゃないんだよなっていう人にとっても、ここでね、割り振っておけばしなくていいよと。背面ボタンがついている。で、ホールエフェクトスティックなんで、耐久性はかなり期待できると思います。使い始めたばっかりなんで、具体的な耐久度としては今、パッと言えないけど、期待はできるんじゃないかなと。で、プレステ配置だね。やっぱり。十字架ここにある。これ熱いわ。で、やっぱいろんなハードで使えるところ。PS5 はちょっとこれがあるけど、iOS とかも使えるし、PS4 でも使えると。とりあえず俺としてはね、やっぱモンスターハンターに向けて PC 版やるんで、自分の場合は。やっぱりね、こういう高いコントローラーね、ましてやこれね、デュアルセンスエッジ、3万5000もしますからね、こいつみたいなコントローラーをガシガシ使うことはやっぱりこう、避けたいわけです。なんでね、この子、URD さんのスパーク N5 ワイヤレスコントローラーは、俺今後も使っていきます。これもう全然毎日配信してるんで、え、メッサー今何のコントローラー使ってんのって聞いていいから、テストしていいから、もうちゃんと使ってますからね。提供だからめっちゃ褒めてるとかじゃないか。めっちゃ褒めてもなかったけどね。結構悪いとか悪いって言ったけど。はい。ということでね、QRD さんのスパーク N5 ワイヤレスコントローラー紹介しました。今後も使っていきます。いや、まずね、ゲームパッドの提供来たの、めっちゃ嬉しいわ。ゲーマーとしてこんな光栄なことないでしょ。QRD さんありがとうございました。そしてね、こういった提供が来るのは、このチャンネルを見てくれてるみんなのおかげなんでね。感謝でしかないな。ありがとうございます。この動画で初めて知ったよって人はね、チャンネル登録していただけたらなと思います。毎日ゲーム配信してますんで、よかったらそれも遊びに来てください。